1番、2番、3番、4番、5番、6番の体系で今スタートいたしました。一周一マーケットが先行争いでありますが、これはちょっとスタートが早い設定があったようで、スタートは判定中となっています。ここでゲストの皆様に改めてのお知らせでございます。この第9レース4号艇の畑田太一はフライングのため返還欠場。4番に関する投票権はすべて払い戻し返還です。ゲストの皆様、投票権は大切にお持ちください。ダッシュ456スタートを切りました。若干ですが1号艇3号艇5号艇が除いたスリットとなっています。その後大差はありません。1号艇に対して握っていた2号艇の本部ですが、1号艇が小さく回っていきまして、相馬先前成功になりました。その後ろでは後方でアクシデントが発生しています。4号艇のアクシデントの模様です。現在上位は1番2番3番手のところ、5号艇6号艇打ちで競り合って、5番手が3号艇となっています。スタートは正常、1周2マーク、1号艇の木村から5号艇をつけますが、2号艇が外前かわしていく本部めぐみ、そして3番手のところ、6号艇打ちでキャビりまして、5号艇の山川が3番手、上位は1番、2番、3番手のところ、アウトコース5号艇、インコースが6号艇となっています。なお、4号艇は1周1マーク、アクシデントで失格。上水面を迎えましたボートレース小島シリーズ最終日後半戦に移りましての7レース一般戦の開始です。なおこのカードに出走予定でした4号艇のマッコー雄三は病気のため欠場となりました。従いまして前売りで購入されました4号艇に関する投票権、レース確定後すべて返還となりますのでご注意ください。1番、2番、3番、6番、4番、5番です。スタートしました。わずかに角から6号艇村松が覗いていますが、少し3号艇に今止められていく。3号艇が出てくる。3号艇がまくりに行くところ、1号艇が残して、そして1マークアクシデント発生です。バックニアに入って先頭は3号艇藤岡俊介、2番手は1号艇市川、その後ろは内に6番、外に4番の三者火災。スタートは正常でした。一手アクセント。さあ2マークですが、潜り込んできた1号艇市川を握ってかわしていった3号艇内から6号艇が上がってホーム側に帰ってきています。お知らせいたします。2号艇の丸野和樹は一種の1マークでアクセント、失格となってしまいました。今から一般戦第3レースを行います。なお3号艇小林和樹選手は負傷のため欠場いたします。5コース3番木村颯、大外に6番の古川健、進入スタイルは2対1対3といった体型で、1番4番5番2番3番6番の並びスタートしていきました。スタートはこれは1号艇が遅れている動きになっていますが、1周目1マーク最初に運んだのは5号艇の中辻、続いて2号艇の楠本、その後4番3番6番1番と運んでいきましたが、お知らせいたします。1号艇の岡部出遅れ返還欠場です。1番の岡部は出遅れ返還欠場です。
1番に関する投票券はすべて払い戻しいたしますので、お手持ちの投票券はどうぞ大切にお持ちください。